朽ちることのない体で、朽ちるものの中に巻かれた体は朽ちないものによみがえる。コリントの信徒への手紙1第15章42節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。次の物語は非常に興味深く、感動的で、やる気を起こさせるものです。昔々、春に植える花を探していた男がいました。温室で満開の黄金色の菊を選びました。彼を驚かせたのは、その植物が部屋の隅に隠されていて、古くて混んだ錆びたバケツに植えられていたことだ。もしこの花が自分のものだったら、綺麗な鉢に植えて自慢してみせるのに、と彼は思いました。なぜこの花は、こんな隠れた場所の、へこんだバケツの中に閉じ込められているのでしょうか。私は、バハテラ・ラジャワリ・ヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛を挙げます。正義の道、神の言葉の光に照らされて、正義の道、昼頃まで明るくなりますが彼が倒れると放置しないでください。主の手がそれを支えているからだ。そしてまた彼を起こし、正義の道、神の言葉の光に照らされて、正義の道、正午まで明るくなります。彼がそれについて尋ねると、所有者は、ああ、花が咲くまで古いバケツで植物を育てたんだよと説明しました。しかし、それは一時的なものに過ぎませんでした。もうすぐ庭に移す予定です。男は笑いながら、天国にはこのような光景があるだろうと想像した。そこには美しい魂がいた。それは私の誠実さと恩寵の結果だと神は言うだろう。今は魂は壊れた無名の体に閉じ込められていますが、もうすぐ私の庭で高く美しく成長するでしょう。おそらく私たちは今、へこんだ壊れた容器にしばらく植えられており、そこで神は私たちの魂を美しくしてくれるのでしょう。しかし、私たちは自然のイメージを身につけたのと同じように、天のイメージも身につけるのです。コリントの信徒への手紙1:15時49分。そうすれば、神はその御業と私たちの美しさをすべての人に見せてくれるでしょう。これが私たちの確信と喜びです。アーメン。年齢に負けない体で、私たちは永遠に主と共に統治します。なんと素晴らしい希望でしょう。私たちは永遠にキリストと共にいます。ワトソン、今日のインスピレーション。神は私たちのために場所を用意すると同時に、私たちがそこに住むようにも準備してくださっています。Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku.